俺もそうですけど、来週もどうかな。紅白かっこやん。いや、プロビッグの方がかっこいい。プロビッグか。プロビッグな。銀色の方がなんかいかついかも。バリやばい、バリかっこいい。これ違う、これで。作ってるとこ通ってる。あ、1人だ今日ラストや。今日。明日ぐらいなんかあれみたいな噂ある。結局回数ですか？今日いい回数。あ、今日29。今日。大丈夫これ長野は出るとき柵当たりかけてた。ぶつけかけてた。楽しいな。鉄道が楽しいんや。農家出るときこれ柵ぶつかりかけてた。またツイッター写真あげるから見てたら分かる。長沼のとこです。長野危ねえっつってガーンって止まってた。そういやあれもう一個なんかあるんじゃないですか。あれ今日？じゃあこいつなんか施設もう一個。北陸かどっか。